スタジオジブリの音楽でおなじみの久石譲が作曲したもののけ姫の音楽を森田和弘が吹奏楽版にアレンジしたものです。このもののけ姫の舞台のモデルとなっているのは鹿児島県屋久島の白谷雲水峡の照葉樹林の森林だそうです。映画の冒頭で使用された足高石器、たたり神が足高の村を襲うシーンで使用されたたたり神、映画のエンディングにおいて奏でられる雄大で美しい旋律の足高と山、以上3曲をメドレーでお送りします。ステージに和太鼓が準備されましたが、本日は熊本聖徳連太鼓4名の隊員の演奏をお楽しみください。それでは自然の壮大さを音楽に乗せてお送りします。もののけ姫セレクションです。